初心者の方々に向けた、はい、ベンチプレスのやり方、胸を使うベンチプレスをしっかりする。まあでもそんなのどこでも言ってるじゃないですか。どこでも言ってますよね。ただね、一番わかりやすいやり方あるんです。重力一生反抗期。こんにちは、パチョンナートです。ウッシーです。アマチュア出身ユッケイダです。今回の動画は2022年度版初心者向けのベンチプレス最新版。最新版明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ということで、新年早々初心者の方々に向けた、はい、ベンチプレスのやり方。まずベンチプレス始めるとき、こうやってやってくださいよ。そういう分かりやすいね動画、2022年の版、はい、出します。まあ2022年は人口の半分がベンチプレスを始めるって予言されてるらしい、ね、そうですよね、そうですよね、はい、ベンチプレス元年。行きましょう。不適切なコンテンツ。まずですね、初心者のためにまず一番大事なのは怪我をしないこと、はいはい、これね、重量を上げることじゃないんですよ。なるほど、はい、怪我をしないことなんですよ。まあ、確かに重量に目がいってしまいますから、ね、そうそう、最初にやっぱ重量に目がいくじゃないですか。一番大事なやっぱりその長期的に続けていく、そのための怪我をしないっていうこと、これを忘れがちになっちゃうんですね。忘れますね。ですよね。やっぱりね、ケアのやり方からですね、しっかり今日はちょっとやっていきたいなと思います。お願いします。お願いします。おう、じゃあ行きましょう。はい、じゃあベンチプレスで一番怪我しやすいところはどこですか？肩です。はい、肩ですね。はい、肩をじゃあ怪我しないために一番大事なことはこれ何ですかね？肩を使わないこと。はい、肩を使わないこと。じゃあ肩を使わないためにはどうしたらいいですかね？肩甲骨を下げる。あ、肩甲骨を下げる。じゃあ肩甲骨を下げるっていうことは何をしてますかね？アーチを作る。アーチを作るってことは、アーチを作るってことは何をしてるからアーチを作れてるんですかね？柔軟性がある。柔軟性があるってことは、もう早く言わんかい。正解なんですか？正解は胸を張ることができる。あ、なるほどですね。そう、胸を使うベンチプレスをしっかりする。まあでもそんなのどこでも言ってるじゃないですか。どこでも言ってますよね。ただね、その一番わかりやすいやり方あるんです。怪しいっすね、このなんかこう大事なところだけこういう喋り方する。一番やりやすいやり方あるんです。じゃあ、早速なんですか、やりやすいやり方っていうのは、汚ねえな。不適切なコンテンツ。まあ、その胸を張るということ大事ですね、はいはい、もう一つ怪我しやすいとこ、痛めやすいところってどこですかね？ベンチプレスですか？はいはいはい。心、まあ無視しといて、肘ですかね。ああ、肘か。これちょっとパワーリフターチックなのかもしれないけど、うん、腰、うん、肩と腰かなと思ってて、腰を痛めないためにもその胸を張るっていうことが大事なんですけど。ああ、なるほど、うん、あ、じゃあつながるということですか？そうですね、もうどっちも大事です。ただもうこの胸を張るっていう動作はベンチプレスでも絡めなんですよ。そのためにね、やっぱやってほしいアップ今一つちょっといいですかね。これもう何回もぐらい言ってると思うんですけども、はい、はい、あのストレッチポールとかでこう入れてやってたりとかもすると思うんですけど、皆さん、あ、ちっちゃいこう、あ、ちょっとやるか一回、はい、このストレッチポールでこうやって、あ、好き好きそれ、ね、これはこれ自体すごくいいと思うんだ。ただこれで注意しなきゃいけないのって、はい、胸じゃなくてこうやって腰でこうやってやっちゃってる人が結構多いのよ。はいはい、これはね、買った時やりがちなんじゃないですかね。そう、これって非常にですね、腰の負担になるんです。で、結果さ、腰ばっか反って肝心なこっち胸をしっかり反れてない。だから僕が今ね、おすすめしたいのはしっかりこの胸にシートの下を合わせて反る。これはね、もうここが支点になってるわけですから、はい、こっからしっかりもう折らさるん でこれで、ね、ここまでいったらやっぱ腰になるんで、なるほどなるほど、腰いっちゃったもんね。そう、そこはしっかり、まあ、僕で言えばこの辺までですかね。なんかこうすごい反れてますね、胸が。そうそうそう、このアップはやっぱおすすめですよ。これともう一つやっぱやってほしいかなと思うのが、太ももの前側から骨盤にかけてね、しっかりここ伸ばすということ。おっていうのもここを伸ばすことで、そのアーチを組みやすくなるんですね。逆にここが、ここそう、うん、ここがガッチガチだと、どういう現象が起こるかって言ったら、ガッチガチですよ。ガッチガチなんで、もうこれ以上ならないと。はいはい。足押した時に、腰が先に反わさっちゃう。なるほど。ただもしここが柔かったら、しっかりここで、腰の反りを軽減できるわけですよ。
なるほど、ここ全部で反れるわけですね。そうそうそう、ここがガッチガチだったら腰がどうしてもこう反らさっちゃうわけよ、こうやって。はいはいはい、はい、でもここがしっかり柔軟性があると腰はちょっとやっぱ反っちゃ、反るは反るんですけど柔らげることができる、うん、無理なとこまで反らずにベンチプレスを行えるっていうこと。この2つはやっぱしっかりやった方がいいかなと思います。ストレッチ編はここまでにして、はい、次実技編に入っていきますね。もう今のストレッチが実技でもう結果生きてきます。結果胸をじゃあ張るためにどうやって意識したら張りやすいかっていう説明なんですよ。要は結局は、はいはい、どうやってやったら胸を張りやすいか。はい、僕はこのシートとの背中の接地面、これをなるべく上の方にするっていう風に考えます。じゃ逆にね、はい、逆にこの上の方じゃなくてもなんか背中全体でシートと設置したベンチプレスやってみますよ。はい、はい、こういう感じ。これものすごく怖いですよね。胸が全く張れていない、うん、こっから下げるってなったら肩怖いです。明らかにもう肩を使うベンチプレスしかできないわけです。ただこうくるのと本当に怖いですね。そう、ただこれをね今見てて受けながらもできるんです、はい、接地面を上にする。リュン、はい、これです。こうすることで肩に優しい胸を使ったベンチプレス。今設置してたのって最初多分ここじゃないですか。そうです、そうです、そうです。で途中でこう良くなった方って多分ここら辺が設置してますよね。こうなったんです。そうですね、だから結局このアーチが高くなってこういう風に入っていったんですよね。そうです。それでナオさんがさっき言ったような肩甲骨を下げるですとか、そういった動きなんですけど、結局確かに肩甲骨が下がると、はい、こっちに入ってきますよね。そうです。もちろんね、今僕ってその胸の柔軟性がかなり、はい、ベンチプレスでも4年競技としてやってるわけなんで、うん、かなり高まってきてるんで今みたいにね、はい、できないのはそうですけど、ただこれを少し意識するだけでも肩の負担っていうのは変わってきます。しっかり今の動きを行うためにも事前のストレッチ、それが大事になってくるわけです、うん、もうこれがもう全てなんです。あの2種目1分ずつぐらいね、うん、でもいいからやっぱやってほしいかな、ベンチの前に。これを怠るとね、後々のね、何十分もやるベンチがかなりね、うん、クオリティ下がってしまうのも、いや、そうなんですね。結果ね、結果絶対やった方が効率いいから、絶対、はい、筋肥大的にも重量アップにもね。そうですね。でやっぱ怪我しないんで長期的に続けていける、やってください、絶対お願いします。この動画が少しでも良いと思った方はチャンネル登録してパワーチューブに入部お願いします。お願いします。皆様良いパワーライフを。